君の名は丸というわけで、今回は前々前世ラッドウィンプスの曲を簡単コードプラス簡単ストロークで弾き語っちゃいました。はい、それでは早速解説していきます。まずキーの話です。キーね、音程の話。前々前回の動画で、いや違います、前々前回ではなくて前々回の動画で話しました。カポ、これを4フレットに取り付けます。いいですか、これね、これカポって言いますよ。これを 1,2,3,4 個目、4フレット目に取り付けます。しっかりと取り付けましょう。いいですかね。今回のテーマの1つ目、簡単コード、超簡単にしてあります。ではまず G と C です。 G と C 大丈夫ですか、皆さん弾けますか、抑えられますか。これはね、練習するしかないので、頑張って練習してみてください。で、まず G と C ね、いきますよ。やっと目を覚ましたかい。これだけでいいと思います。こんな感じがいいかなと思います。続きまして、ね、E マイナーと D です。E マイナーね、これ。これ E マイナーって言います。これが D です。やっぱりね、そう。コードはもうね、押さえる練習しかないので、頑張って練習してみてください。はい、じゃあちょっとやってみます。それなのになぜ目を合わせやしないんだいね、いい感じでしょ。こうやって弾いてるだけです。続きまして、いきますよ、どんどんいきます。遅いよと怒る君、同じです。G と C なんです。はい。で、君っていうところからいよいよストロークを入れていこうかなと思っております。はい。簡単ストローク説明していきます。まずはね、ストロークって上下運動のことです。手首の上下運動。ね、ピックの場合ですけどね。上下運動のことをストロークと呼んでおります。はい。で、このストロークはね、止めちゃダメですよ、絶対。よく止めちゃう人いるんですよ、こうやって。こうやってね。これはダメです。こんな感じです。これストロークって言います。大丈夫ですか？ね。でね、今回の簡単ストロークっていうのパターンのことを言ってるんですけど、よくあるでしょ、アコギの曲で。こういうの。こういうの。ね、それではこの簡単ストローク練習していきましょう。まず上下運動は止めずに。当てたいところだけ当てていきます。この右手、右手注目ですよ。いいですか、よくじっと見ててください。ガン見してください。いきます、こうやってね、こうやって上下運動止まってないでしょ。で、引きたいところだけ当てているんです。わかるかな、ちょっとわかりづらいかな。ゆっくり、もう
音も出さず当たってる音だけ出します。こうやってね、3、4、こうやってやってます。こうやってね、この上下は止まってないでしょ。当てたいとこだけ当てます。いいですか。 G コードで当てたいとこだけ当てていきます。簡単ストロークです。これです。いいですか。最初 G です。遅いよと怒る君、これでもやれるだけ飛ばしてきたんだよ。心が体を追い越してきたんだよ。いい感じでしょ。頑張って練習してみてください。ところで A っていうコードが出てきますけど、これもまた同じで練習してみてください。君の髪や瞳だけで胸が痛いよ。同じ時を吸い込んで離したくないよ。遥か昔から知るその声に生まれて初めて何も言えばいい。あとは同じコードの繰り返しになります。いよいよサビです。でこんな感じになりますよ。いきますよ。ストロークは変わりません。コードも同じコードを使っております。いきます。君の前前前世から僕は君を探し始めたよ。その不器用な笑い方をめがけてやってきたんだよ。君が全然なくなってチリチリになったってもう迷わない。また一から探し始めてさ、むしろゼロからまた宇宙を始めてみようか。はい、それでは今回も初心者の方やこれからアコギを始めちゃおうかななんて思ってる方に向けて解説させていただきました。頑張って練習してまいりましょう。はい、それでは高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。また次回もお会いしましょう。バイバイ。さよなら、さよなら、さよなら、さよならね、懐かしいでしょこれ。もう一回言っちゃいます。さよなら、さよなら、さよなら。